はい、皆さん、こんにちは。ニクです。皆さん、こんにちは。大輔です。今回、大輔、トはい。レンドとレンジ相場について話したいと思います。はい。わかりました。はい、早速 はい。MT5 を見ましょうか。はい。見てみましょはい、今う。はい。はフィリップ証券の MT5 を使って、はい。ドル円のチャートがありますね。はい。そうですね。ドル円ですね、これは。おー、なるほど。はい、私よく生徒さんと話したら、はい。どうやってトレンドトレードやった方がいい、どうやってレンジトレードやった方がいい、いつトレンドトレードやった方がいい、いつレンジトレードやった方がいいとか、判断難しいであ、すね。そうですね。これは難しいと思います。と、ボラティリティの判断もはい。難しい。あ、そうですよね。はい。今は、冷やしのドル円のチャート見ると、3はい。月から5月までは、マーケットはすごく上がりました。皆さん、そうですわかるですね。ね。上がってますね。うん。すごく115円から130円、まっすぐですね。そうですよね。はい。こでの時に買いたかっ何ですかごめん。た。この時に買いたかったですね。そうですね。買ってもうよく稼ぎます。でそうです。も、最初に上がると、もうエントリーポイント見つけにくいですね。急はい。にマーケットはこの辺そうですね。上がってもなかなか移動平均線戻らない。これは10日の移動平均線。大きはい。なギャップ、これは絶対上がるかどうかちょっと難しいですね。でも、例えば3月22日、移動平はい。均線ちょっと近くなって、ここは買いエントリーポイントがあるなるほど。と、3月30日頃、はい。一回移動平均線行きになって、もう一回移動平均線上になったら、買いのエントリーポイントがあって、多分ここも買いのエントリーポイントがあったと、ここも買いのエントリーポイントがありましはい。た。なるほどですね。ですね。ではい。も、冷やしのチャート見ると、はい。なんでマーケット動きました分かった方がいいですね。もちろん、チャート分析見ると、見て、大輔さん、マーケットはこのレジステンス以上になったら、もおー、うなるほど。ずっと上がってます。はい。そうですね。でもちろん、チャート分析したら、このエントリーポイント見つけるようになる。でも、一番原因は3月から5月までは、米国の金利よく上がりました。ああ、だからなんですね。ね、ファンダメンタはい。ルニュースがあって、10年の米国の金利はよく上がりました。3% まで上がって、それとは当たり前、ドル円上がります。ね、うん。なるほど。でもなんでマーケットは止まったそうすうん。ると、マーケットはだいたい130円頃、131円頃、少しレジステンスになったですね。うん。はい。でも、後で、やっぱり130円は大事な値段、大台ですね。それもそう。でも、5月の間に10年の米国金利は下がりました。米国の金利は 3% になって、なかなか上がらなかった。ちょっと米国の経済ちょっと悪くなって、うん。10年の金利ちょっと下がって、それもドル円も下がりました。うん。なるほど。だからなんですね。ね、うん。そのポイント。ニュースがあれば、大事なニュースがあれば、マーケットのトレンド強くなる。ですね。はい。結構1月から3月までは全然トレンドなかったまりですね。横ばいばっかりですね。という、この時はもし何ピントレードしたら、はい。ね、マーケット下がると買い、マーケット上がると売り、よく稼げてる。うでももん。し3月から何ピントレードしたら、もう大問題になりうわ、ます。放送ですね。だからですね。はい。そのポイントを大事。はい。少しニュース分かると、大事なニュースがあります。よく米国の金利上がってます。海外のインフレーション、大問題。はい。ニュースは大事だと、トレンドで安いです。ね。うん。と、今はマーケット少し上がってますね。そのマはい。ーケットは
このサポート、少し池になって、先週とか池になって、でもサポートになって、今はマーケットは移動平均線、久しぶり以上になりましたですね。そうですね。どうそれなんでしょと、ちょっとマーケット上がりやすい次のレジスタンスは少しギャップがありますね。次のレジスタンスは130円ですね。これからボラティリティまたちょっと高くなるかもしれないですね。はい、サポート近くになったら見て、このサポート、はい、マーケットちょっと横ばいになる。半分の人はもう売りましょう。マーケットはここまで下がる。半分の人は何言ってるの？まだ米国の金利高いですよ。買いたいとか、高さの人売りたい、高さの人買いたい。でも、今週はマーケットは遠くの移動平均線上になったら、もう買いの人の方は買ったみたいですね。結構、売りの人はもういいよ、やめましょう、サポートになって、それと、まっすぐみたい、マーケットは上がってます。130円まで上がるかどうか全くわかんない。でも、ポイントは、いつトレンド出やすい、いつレンジ相場になるとか、考えた方がいいですね。前は130円に戻ると、マーケットちょっと難しくなった。横ばいになって、それとレジスタンスになったら、すぐ次のレジスタンス、次のサポートまで下がりましたですね。はい。そのポイント。なるほど。毎回トレードの前に、今のマーケットはトレンド相場かレンジ相場か考えた方がいいと思います。なるほど。はい。もう一つのインディケーターを紹介したいと思いますね。はい。今は移動平均線表示します。でも、もし、ボラティリティの判断難しい、ATR、Average True Range は役に立つと思います。ATR。私のカタカナの発音変ですね。ATR、大輔、発音お願いします。ATR、Average True Range ですね。ありがとうございます。OK、これを表示しますね。メニューは押さえてから表示できますね。そうですね。このインディケーターは14。その意味は14バーのレンジを計算しますね。なるほど。そうすると、ラインになります。はい。おー。それは大輔説明お願いします。ATR の説明。このラインは何でしょう？ですね。高値と安値を、レンジっていうんですけれども、それに終値を考えて考慮してやってます。終値、例えばギャップがあったときには、例えば安値よりも安かったりしますので、それが真の高値、安値ですね。はい。真のレンジです。広がってますね、これは。そうですね。日足チャート見ると、これは平均の日足の値幅ですね。高値、マイナス安値。もう少し小さいチャート見ると、マーケットは大事なレジスタンス超えたら、もうボラティリティは何ピップスから上がりましたかな。そうですね。だいたいこの時は1日の値幅は60ピップスでしょ。そうですね。はい。それと、レジスタンス以上になって、ボラティリティは2倍になりました。120、130ピップスになりました。ですね。それと、よく私は生徒さんと話したら、ダイトレードにしてドル円も無理ですよ。ダイトレードのは意味ない。でも、3月から、3月10日から、ここから3月20日から、ダイトレードは簡単になりました。ドル円。ボラティリティ高くなった。でも見て、最近ボラティリティちょっと下がってるでしょ。そうですね。はい。もしチャート見ると見て、ボラティリティはちょっと上になった。なるほど。はい。見て、マーケットはサポート何回タッチして、マーケットはサポートから上がると、移動平均線上になったら、もう、金利は、average true range は平均のボラティリティちょっと高くなった。そうですね。もしボラティリティ分かると、どのぐらい損切り、どのぐらいリーグかけて設定した方がいいは、もっと分かるようになります。なるほど。一つの損切りの設定は、例えば自分の
損切りは1日の値幅ですね。例えば100ピップスの損切りとターゲットはATR は2倍とか、もしスイングトレーダーとかですね。もう少し短期トレーダーと、例えば ATR は 50% の損切り使って、ターゲットは ATR は100% の ATR ですね。それと今のマーケは損切りは50ピップスとか、1日のターゲットは1日の ATR100 ピップスとか。なるほど。そのように設定するんです。ですね。はい。はい。そのポイント、今日は、レンジ相場、トレンド相場は考えましょう。ですね。なるほど。もしレンジ相場だと簡単、マーケット上がると売り、マーケット下がると買い。ね、でももちろん、もしレンジ相場だと逆、マーケット上がると買いのチャンス探した方がいい。マーケット下がると売りのチャンスを探した方がいい。よく個人トレーダーさんはちょっと複雑すぎる。高さインディケーター。でも冷静に考えると、マーケットは上がるか下がるか。それだけですね。レンジ相場、トレンド相場、それだけですね。これから皆さん、トレードの前に ATR とかニュースちょっと見てください。すると、もっとトレンド相場かレンジ相場かもっと判断できるようになると思います。なるほどですね。わかりました。勉強になりました。はい、私以上、また来週話しましょう、大輔。はい、ありがとうございます。はい、皆さん頑張ってください。